はい、ついにね、東京都にも不要不急の外出を自粛するように要請が出ましたけども、このですね、いろんな今世界中を賑わしている例の武漢肺炎ですか、こちらの日本に対するね、事の発端は何だったのかなっていうのね、多くの方がもうお忘れだと思いますけども、屋形船っていうところから感染したんじゃないかなっていう報道が、まあ、全てのね、事の始まりだったんではないかなと思うんですよ。ね、私たちはこういうのすぐ忘れますよね。でもね、屋形船の経営をしている運営をしている会社にとっては本当にね、泣くに泣けないような事態ですよ。多くの方がもう忘れてしまっていても、まあ、屋形船使うのはやめようかってことになりますし、仮にですね、まあ誰かの会社の慰安とかでですね、なんかイベントを考える幹事さんがいらっしゃった時に屋形船を選んだら他の社員さんからバッシング食らいそうだから、まあやめとこうかなってなるわけですよね。まあ今はそういうふうなね、歓送迎会自体がないのかもしれませんけども、まあでもね、こうやって置き去りにされた屋形船の会社っていうのは今世間に忘れられた上でですね、経営もめちゃくちゃですよ。なんかこれが本当にいいのかなと思っちゃいますよね。まあ、確かにその屋形船でもしかしたらタクシー運転手の方が利用してなんかそっからね移っていったのかもしれませんけども、だからといってね、全部の屋形船がこんな廃業に追い込まれるような瀬戸際になるまでそんなに罪を犯したのかなと思ったらそうではないと思うんですよね。だからといって使いましょうってことも言いにくい、その気持ちは分かりますけども、今一つね、その屋形船を経営している方のちょっと涙にも私たちはちょっと気づかないといけないのかなと思っちゃいますよね。でこれはね、今度は K1 とかになってきたりとか、ライブハウスとかになってきたりね、サウナとかになってきたりとか、特定の業種とかがなんかね、やたらめったら叩かれるような、それを順番に繰り返してるような気がしてならないんですよね。でその結果ですね、全国的にこれは今おとなしくしないとしょうがないよねとかね、我慢しないといけないよねとか、みんながこらえてるから自分もわがまま言わないとこうかねっていう風なね、なんか一億玉砕みたいな感じがしてね、こしがりません勝つわんでよみたいな、コロナが去るまでもうねやりませんとかね、そんな風になっちゃってんじゃないかなと思うんですよ。確かに一定の警戒は必要ですけども、このままでしたらね、その見えないウイルスによって私たちの人間性とか社会性とかね、人格ってのまでもしかしたら変容させられてしまうんじゃないかなと思って非常に怖いですよね。で今確かにね、お互いがお互いを警戒している時ですよ。だって皆さん、私も昨日コストコ行ったんですけども、すごいですよ、人が少ないのと、あとね、妙な人間の感覚があるんですよ。まあ私の体験とかね、感じ方だけなのかもしれませんけども、皆さんも思いませんか。例えばエレベーターに乗った時に他にね、乗ってる人がくしゃみをしたりね、咳をしたら、なんだこの人映らないかしらって思うでしょ。だから相互不信とかお互いへの警戒心がなんか強すぎてですね、これがね、お互いへの攻撃に向かうんじゃないかなと、心理的な攻撃ですよ今のところは。なんかちょっと誰か向こうで咳したら、あ、ちょっと離れてよみたいなね、とかね。それからもしかしたらね、皆さんのお住まいの街で陽性反応が出たよって言ったら、その人を妙に避けてみたりとかね、その人がまるで罪人みたいに扱ってみたりとか、いじめてみたりとか、村自分になってみたりとか、そういうふうな方にね、動かなければいいなと思うんですけどもね。まあこれね、誰のせいというよりも、誰が悪いというよりも、何が悪いのかな、どうすればいいのかなっていうふうに、皆さんがね、みんなで我々本当にね、当事者意識と考えて、まあ、人間関係が悪くならないようにとかね、どういうふうにこういう時だからこそ愛情を傾けるのかとかね、考えて、行かないといけないのかなと思うんですよね。というふうなことを感じるような、東京品川区の屋形船の会社、船清さんですかね、船清さんの動画を見て、クラスター屋形船厳しい経営ってところを見てね、いやー、分かるなー、そうだなーと、この屋形船あえて私は使いたいなと思いますね、こういう時だからこそ。だってこういうふうなね、そのここが原因だ、感染源だと思われたところって、それでも生きていかなくちゃいけないですし、だからといって他の仕事するわけでもないですからね、難しいですからね。ということはね、他の他社、何にも起きてない時以上に、何も起きてない、そういうふうなね、飲食店とかイベントの会場以上にですね、衛生管理徹底してむちゃくちゃ細かいサービスやって、そういう時だからこそ来てくれた方にもう最高の喜びとね、それからサービスを提供してるんだと思うんですよ。逆にこういうところは安全なんじゃないかなと思うんですよね、私はね。一回落ちた雷の後にはもう落ちないみたいなことをね、昔のことわざであったかどうか忘れましたけども、結構ね、今飲食店さんとか映画館とかなんかすごく
安全度高いんじゃないですかね。今回の動画の最後に申し上げますけども、多分毎日アルコールの拭き取りをしてないあなたの家では安全なんじゃないですかねって考えたら、確かに家の中はあんまり掃除してないなと私は思うんですけどね。はい、こんな感じですからね。ということでね、ちょっとまた無駄話をさせていただきました。それではですね、動画のリンクからぜひね、その苦しむ経営状態の屋形船、その動画をちょっとご覧いただきたいと思います。本当に経営者のおかみさんの涙をね、自分事と捉えて、いつ自分の職場がこうなるか分かんない、自分の環境がそうなるか分かんない、自分が名指しでそうされるか分かんないということね、ちょっとお互いに思いやりという視点で見ていただいたらどうかなと思います。このね、屋形船のおかみさんは何か罪を犯したわけでも何でもないです。本当にどこでも起きるようなことが、まあ、いの一番で起きたから目立っちゃったということなんですよね。本当になんかこう気の毒だなと思いますよね。なんとかしてくれないのかなと思いますよね。こういうところはもう完全保障でいいじゃないですか。だからその武漢肺炎ってものを警戒するべきだよっていうふうに一番最初に教えてくれた恩人だと思ってもいいですよ。ここは屋形船の会社は恩人ですよ。そういうふうな気持ちを持ってね、そういう解釈を持ってことに当たっていきたいなと思うんですけど、皆さんどう感じでしょうか。